皆さんこんにちは。そしてチベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのテンズン・ラックフェルと申します。チベット、ダライ・ラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライ・ラマ法王はブダガヤで法話を開始されました。ペンパツリン出席大臣は公式訪問プログラムを開始しました。メルボルンの中国系団体がチベット事務所キャンベラに呼びかけました。チベットハウスジャパンはチベット人大学生のためのチベットワークショップを開催しておきました。先週の木曜日からダライ・ラマ法王はブダガヤのカラチャクラグラウンド法話会場で3日間の講義が始まりました。法王は最初の2日間、菩提心チベット語にするとチャンジュプ・サムドレルと呼ばれるナガルジュナ流重の解説を教えて、その後3日間目は菩薩21尊の祝福を与える教えについても解説しました。蒙住给两个的到冲入什么人的，让那样给东南沙不是内容的话，实际上马上说，下个准备，你讲呢，现在看到，你那样给大家，那就沙不是来的的，我说参谋老给他。먼저 전에 그 눈부 지식이 터네 다 지금 나양 디즈베기 파 아니 인처버지 상면 투문한 거를 챈디 아다 나양디 거로 응감자 사고도가 다 자나나라 사샤네 아다 나양디기 거로디도 고 자라로 시기 아니 자갈에 나얌디 선행 가셔를 보게다 용대기 하리 다 나를 사물로 미치고리 그다 제가 너시 애네 동에 되게 나는 용대보다 되게 나를 사물로 다가다 초기 지규 인대버시기 뒤인데 아주 사물로 다 들이대 뒤다대 아니 점연송아 먼저서 사제 아니 나염대가 아니 진짜야지 아니 창에 두면 나셔ダライ・ラマ法王は先週初め頃パリ語・サンスクリット語のための国際ビーク交流プログラムの発足式を主催して、異なる宗教的な伝統の間で愛と尊重のメッセージを繰り返し述べられました。こうしたプログラムはパリ語とサンスクリット語の伝統の神社間の関係は今後も強化して、お互いのことが学べるように開催されました。チベット亡命議会の憲法ソンナムテンベル議長とチベット亡命政権のペンパツリン出席大臣の2名がブダガヤにて法王の法話を受講するために公式訪問しました。その後、出席大臣はブダガヤから出発後、デリの要人や学生、カルチャーセンターなどを訪問する予定が明らかにしました。メルボルンを拠点とする中国チベット市民交流促進協会、中国民主化運動、民主化のための中国新青年のメンバーからなる9人の代表団は、中国共産党政権犠牲者オーストラリア・ニュージーランド連合会会長のファン・チョンイ教授とともにキャンベラチベット事務所を表敬訪問しました。代表団を迎えてカルマ審議代表は図書での仕事について説明した後、ダライ・ラマ法王およびチベット亡命政権の代表として主要な責務の一つについて説明しました。
それはチベット人と中国人の間の友情や連帯を強化するとともに、チベット問題やダライ・ラマ保護の先見性のあるビジョンについて中国人の間で理解をより深めるためです。代表団はオーストラリア、ニュージーランド、中国共産党被害者連合会会長のファン・チョンイ教授、メルボン中国民主化運動代表団の中国民間交流促進協会専務理事のユ・シシン氏、新民主主義青年会の柯イ氏など各協会の会員も参加しました。それに先立ち、カルマ審議大王は交流促進協会が主催する第11回中国チベット民間交流促進賞の授賞式にも出席しました。2013年以降、中国チベット民間交流促進協会では、チベットと中国の人々の間より良い関係を促進するために優れた成果を収めた個人や団体を表彰しています。チベットハウスジャパンは日本で留学中のチベット人学生らや現在仕事されているチベット人のためにチベットにおけるワークショップを開催しました。ワークショップの目的というのは、若いチベット人の学生らが自らのアイデンティティを維持する上で、我々の共通の大義、チベット大義を自覚するよう行ったものです。代表のアリア・ツェワンゲルボ博士は皆参加者を迎えて、チベット国内にいるチベット人の希望や抱負について話し、またチベットの自由と正義を取り戻すため、私たちには多大な責任を負っているということを再認識しておきました。で、チベット民衆の重要性とダライ・ラマ保護の指導派で亡命チベット民衆の進化についても話し続けました。このワークショップは、竜の毒斬りを晴らすというアリア・ツァワンゲルボ博士が書かれた書籍の下で開催されたものです。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。